というわけでね、まあ、ダービーもまあまあ見事に外れましたけれども、ね、納得するようなレースでしたので、あんだけ早きゃしゃあないですよね。はい、というわけでね、ちょっとあの気持ちをね入れ替えて、この人は安田記念ですね。まあ、先生何が来てもおかしくないなと思ってたら、やっぱモーリスみたいな馬が出てくるんですよね。人気でしょうね今回も。まあね、本命にはしませんのでね、こんな馬、はい、こんな馬って言ったら失礼ですけども、本命はねカレン・ブラックヒル、まあ、一応 G1 馬ですよ。まあまあその後もうちょっとねパッとしないところもありますけども、またここね何戦かいいレースしてます。はい、スムーズやったら十分押し切れる力はあると思います。ただ鞍上がね豊さんですから、そこがね人気しちゃうとこだけはちょっとね、惜しいとこですね。逃げる豊さんの競馬っていうのはかなり強いと思うんで、安心して見てられるかなっていう思いもあります。お願いやから人気しないでほしいですね。で対抗にクラレント、今年ちょっとあんまり走ってませんから、力はあるけどもいい意味で人気がない盲点になるんじゃないかなと。もう一回また田辺ジョッキーに戻ってきましたし、ここでガラッとこうね変わるんじゃないかなと。左回り校舎っていうのもいいですよね。はい、で黒三角に回し方なしモーリス、ちょっと強いですからね、落とすに落とせなかった。で、まあ、白三角にね、あとですねエキストラエンド、里野ギャランとダイヤマッチョーレ、そしてブレイザートレールなんてね穴馬も押さえておきますよ。いやー、そうなるとねやっぱりこう切る馬も結構いるわけで、僕が前回本命にして馬券を取らせていただいたサクラゴスベル、去年のマイルチャンピオンですよ、ダノンシャーク、海賊ミッキーアイルでね、オーストラリアでまた G1 勝ちました、リアルインパクト、すべてね切っていきたいと思いますよ。はい、これほんま来たら結構いい配当になるんちゃうかなと思ってるんですけどね、モーリス来たらなー。